気づけば2月も後半になっていますが、来月はひな祭りがありますよね。中野区の区立歴史民俗資料館では江戸時代から受け継がれるひな人形などを集めた展示会が開かれています。中野区江古田にある中野区立民俗資料館には、区内の家庭で大切に保存されてきた江戸時代から昭和初期までのおよそ40組のおひな様が展示されています。今回の展示の目玉は、去年4月に区の有形文化財に指定された山崎家のひな人形一式です。このおひな様展は来月19日まで開かれています。本当に7段飾りのおひな様、珍しくなってしまいましたよね。この絢爛豪華なおひな様に週末会いに出かけるのもいいかもしれません。桃の節句に関連した伝統行事やイベントは他にも各地で開催予定です。